はい、日本製のドカジャンですね。これ完全オリジナルなんです。綿 100% なんですけど、何がオリジナルかっていうと、中綿仕様になってます。ラーボーだと、意外と暖かくないんで、やっぱ綿入っても全然暖かいですね。だからこれ着てね、キャンプとか、焚き火とかするとね、綿100なんで溶けないですから、キャンプなんかに行くといいと思いますんで。まあ、まだ生産してないですけど、これから来季に向けて作りますんで、予約お待ちしてます。